かけてください。お願いします。いつも通りのサイクルだけどなんだか退屈。それじゃポジティブなバイブスに変えていい最高価で返せないや悔いないようにマイノリティでも毎日を恋ないように日々更新するマイストーリーその一瞬の感動が醍醐味やあの日流した涙と血と汗がお前を突き動かしてるどの人知らずもがいてるんだろう最大の出来物でまずは鏡を見ようよその目でそこに映るそいつに打ち勝ってしてやるよ起死回生レディコ今よりもレディコ目的地は遥か先平坦な道は歩かない前人未到をただ繰り返して見せるのされか夢、yeah